シータと言いまして、初めてお会いするお客様と、ちょっとご無沙汰のお客様と、それからすごくご無沙汰のお客様と、皆さんとお会いできて、台風の中ですけど来ていただいて、とても嬉しく思います。ありがとうございます。企画していただいて、黒田さんととても久しぶりにお会いしまして、静岡は何度か遠征することがあったんですけども、久しぶりに、黒田さんの企画で、聴かせていただくことになりました。私たちは南米のフォルクローレと、あと日本の曲とかをオリジナルの演奏しますので、ちょっと今日私マイク使わないんですが、耳を澄ましてちょっとなんかゆったりした気持ちで聴いていただければなと思います。ちょっとジメジメしてるので音が聞こえてきます。いいでしょうか。はい。
ちらの
セレシータス活動としては結構長いんですが、メンバーもちょっと変わったりしたこともありまして、初めてのお客様いらっしゃいます。ちょっとメンバー紹介をさせていただきます。じゃあ、で自分で管楽器を担当しています。東京の練馬に住んでいます。岩沢杉子と申します。よろしくお願いします。いつもね、伊崎美ちゃんがね、紹介してくれるのでも、わーっとして、次は何を食べたと思いながら、心配しながらやってるんで、なんか急にっていうとね。笑顔がとても素敵なんです。ですね、そんな県から来ました。ひろとさんはね、私たちが、初めてライブをやる頃に、立川の方にね、東京の立川の方で、初めてライブを、そうですね、やらせてもらうようになって、もう本当に来てくださったんですよね。ありがとうございます。その頃からなので、もう多分50年ぐらい5年ぐらい前ですかね。はい、園部佳代子で、弦楽器担当の園部佳代子です。歌も歌います。よろしく。チャランモという楽器を担当しています。東京に来たからスギちゃんとはですね、もともと別のグループで活動していたんですが、ちょうどセレシータスともう一つのグループと一緒にボードでやろうということになったので、お話をしてたら、どうも同じふるさとの人らしいということに気がついて、ついでもしかしたら仙台とか、でよくもっと話をしたら、同じ高校のような気がするそれで、高校って言ったら、で年を聞きましたね。私が高3の時に高1で同じ高校にいたのに、高校では全然知らなかったので、東京に来てこういう音楽を始めて、初めて出会ったんですけども、それ以来、一緒に活動しています。杉崎由美と申します。次の曲はちょっと南米から離れまして、ジブリのですね、映画の、2ついい曲になります。2つともどうも気がついたら宮崎駿さんじゃなくて息子さんの方の映画だったんですが、1つはゲド戦記からテルーの歌で続けて、国立小坂からのさよならのやつです。これを、セレシータスバージョンで聴いてください。「
米の音楽を聴き上げている方にはちょっと結構、女性3人なんでね、しっとりした曲が多いのでちょっといつもと違うかなというところがあるんですが、こんな感じで女らしくなっています。はい、ではちょっと明るい曲ですが、けなげなという。ケーナのことをけなげなっていうのはただね、この曲はアルゼンチンのラウロ・ラウテさんという方が作った曲で、ほら、けなげなというか楽器のリズムその辺ちょっと微妙なんですが、割とラルテさん、アルゼンチンの人なので、ちょっとね、洗練された感じの曲が多いんですけど、私たちもよく演奏させていただいてますが、楽しい曲なので、最初からでもいいですし、途中からでもいいので、ぜひ手をしていただいて、よかったと思います。
次は一部私たちの一部最後で今度もさ楽しいことなんですけどもボンボをね広田さんが持ってきてくださったのでイルカ見るかのあたりでボンボ空と大地とパジャマが当たってるよっていう方いませんかね。新人の方西村の方上手という西村の方で活躍をされているですね YouTube もいっぱい載ってですねぜひぜひお願いします。この曲は日本語の曲なんですけれども、私たち知り合いのエニカキさんがですね、何度もアンデスに行ったことがあるエニカキさんが自分で絵を描いて文章を作ってアンデスカルタを作ったんですね。でそのカルタに書かれている言葉をカルタが組み合わせて歌詞としまして、で曲も作ったということで、大変これちょっと字余りなところもあるのでボンボとか手拍子難しいかもしれませんけど、ぜひこれは一緒に参加して一部の最後を盛り上げていただきたいと思います。よろしいですか？じゃあ字余りありますけどよろしくお願いします。じゃあ空の大地とパジャマです。
さい。ありがとうございました。